みたい。 OK 鹿児島時代ののり焼きに会いに行こうか。そうですね、ちょっと一発やってやりましょうか。一発やってやりましょうか。おはようございます。鈴鹿ポイントゲッターズ背番号18番の佐藤和真です。僕は働きながら J リーグを目指しているサッカー選手です。今日はですね、天皇杯の、本戦1回戦刈谷戦の前日になります。練習行って子供たちとちょっと遊んで、で次の日の天皇杯に備えたいと思います。リンクモーニング大物っぽいね。いいね、ポルシャ届きました。あざっす。はい、ペダルついてるやん。できんのそれ。今日初めて乗るの。3歳になったからな。よし、いけいけ。踏んで、もっといっぱい踏んで。そう。君はあの口だけ達者やな。あんま。そうですか。はい、ジャパンは上げとくからまた回して回してください。はい、前に前に、そう、前前、ふむふむ、逆回し、それ逆、それ逆、そう、もっといっぱい、もっといっぱい、そうそう、こいでごらん、はい、こいでごらん、いいね、前見て、前見て、はい、こいで、はい、ガーズガーズ、こげこげ、前見て、こげる、よかったらこけオッケー、オッケー。
パパ頑張れ。アイは何頑張んのやったっけ。おはようございます。鈴鹿ポイントゲッターズ背番号18番の佐藤和真です。僕は働きながら J リーグを目指しているサッカー選手です。今日はですね、天皇杯の1回戦本戦になります。愛知県代表、FC 刈谷さんとの試合になります。2回戦はヴィッセル神戸が待っているので、その J リーグへの挑戦権をかけて今日は、FC 刈谷さんと戦います。まあ本当に天皇杯っていうのは J リーグに挑戦することができる唯一の大会ですので、僕たちもこの1回戦を勝ち抜いて、ミラ監督が、女性として初めて天皇杯で勝利した監督になれるように、僕たちもね歴史に名を刻むということができるように、まずは本当に今日の1回戦を、全力で取り組みたいと思います。じゃあ行ってきます。ハハハハハハびっくりした今。たぶん18番ちゃんと書いたやなと思いながら。18ナイスキーパー。今日無観客やったからさ、サポーターの皆さんに一言お願いします。いやもう今日も絶対勝ちだった。なんでかというと、まあ、チームがなかなか勝ててなかったと。で、あとはこれ勝った次ヴィッセルやった。イニエスタとやれるやん。でも絶対勝ってね、これでねもうリーグ戦にねいい流れを持っていきたかった。だから絶対勝ちだった。絶対な。だから勝ててよかった。マジ嬉しい。よっしゃおめでとう。よっしゃ。でもおめでとう。次のり焼きやな。鹿児島時代ののり焼きに会いに行こうか。そうっすね。ちょっと一発やってやりましょうか。一発やってやりましょうか。いくよ。いくよ。うん。マイナスあれ。はい、純喜。ナイスゴール。じゃあ。移籍後初ゴールじゃない。そうです。マジで。やっと。やっと。ルトに一言お願いします。いつもかわいいなお前も。お疲れ。お疲れ様です。今日もしかしてデビュー戦。はい、よかったな。ありがとうございます。まあ練習でやったことを、まあ、やれっていう、まあ、メッセージがあったので、まあ、それ通りに、できたので。真面目か。22歳。23歳。23か。お父さんお母さんとか今日出るかもみたいな言ってた。そうですね、ちょっとまあ練習の雰囲気を見ても自分が出るかなっていう感じがあったので、応援も今日試合の放送なかったからな、見られへんかったけど、でも買ったこと報告できて。そうですね。電話入れとけよ、電話。そうですね。じいちゃんとばあちゃんにも入れとけ。はい。お疲れ。ありがとうございました。はい、ということで天皇杯1回戦、吉井刈谷戦勝利することができました。おめでとうございます。
ありがとうございます。これでですね、なんとミラ監督は女性監督として初めての天皇杯での勝利監督となります。歴史に名を刻みました。ミラ監督おめでとうございます。はい。で、天皇杯に次の対戦がヴィッセル神戸ということで、先ほど山岡哲也、佐川印刷でね、一緒に4年間工場勤務して同期入団した哲とノリと僕と、あと荒野とノブっていうもう一人仲良かった5人がいるんですけど、そのうちの3人がまだ現役でプレーを続けていて、ノリと対戦できるのはどっちかっていう勝負やったんですけど、個人的に。もちろんね、彼も出場するかわからないし、僕自身もまずはメンバーに入って神戸に行けるように、したいと思いますけども、そういう思い入れのある選手とトーナメント表が一緒になってるっていうのが、まあ、すごく面白いなと思いますので、まずは神戸に行けるように。次は本田戦ですね、リーグ戦で。本田もこの天皇杯で FC 岐阜に勝ってたんで、やっぱ天皇杯にかけてるチームですし、まあ、そういうね、 JFL から J リーグに上がるための門番としてずっと企業チームで言われてるチームですので、そこに勝てるように今週また頑張っていきたいと思います。じゃあお家帰ってお昼ご飯食べたいと思います。応援ありがとうございました。はい、そうそう、あ、上手、あ、上手。いや、勝ちました。鈴鹿テイクアウト、応援しに行きましたよ。どれしよう。僕の好きなシューマイはないからな。豚しゃぶと天津飯にしようかな。担々麺ないですもんね。ありがとうございます。これとこれやね。それ焼きそばやないかい。ありがとうございます。ありがとうございます。シェフいつもありがとうございます。ありがとうございます。ついてないからやってないねって言ってもいいもんね。買ったからビッセル買って帰ってきたぞパパ。今日の晩ご飯のお肉を買いに行きたいと思います。一緒にいてくれる人。あっちゃいでした。図書のメニューです。どう？おいしい。それはこうじゃない。いただきます。はい、的場のお肉おいしくごちそうになりました。ありがとうございます。商品券いただいた方ありがとうございます。で、この後は、僕がパーソナルトレーナーを今やってるんですけれども、そこのウェブミーティングがあって、遺伝子検査っていうのが始まるみたいで、疲労感とかストレスとかそういうのの感じやすさを遺伝子レベルで検査するっていう検査キットの何かなんですかね、が始まるので、そのミーティングに、事務所にやってきました。ちょっとミーティングしたいと思います。パーソナルトレーナーのズームミーティングが終了して、で明日はまた朝からね、ここの事務所で、平子トレーナーが体のケアをしてくれて、その後練習っていう形になるんで、お家帰って今日ゆっくり休みたいと思います。最後までご視聴いただいた皆さんありがとうございました。じゃあまた次の動画でお会いしましょう。ありがとうございます。